ート紙はペラペラになってしまいましたが、お湯もかけて3分待ったところ元に戻った。ミーって無敵なんやね。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。お、今日は何のお知らせもない。なんかさ、ちょっとさっきね、急激に、まあ、多分ね、もうだいぶ古いしねあれなんかもしれんけど、3DS がさ、唐突に初期化してまたなんかわけのわからん日付と時間になっとったんよね。で、それを直したんやけど、なんか日付が変わっていますみたいな表示が出て、やけんね、このトモコレ内でも多分何かしら不具合は起こっとる気がするよね。なんか前にもトモコレ一回再開した時にさ、募金ができんかったんやけど、そういうのがもしかしたらあるかもしれん。あれ、さっきなんか直接一緒におらんかった？解散した？でも久々じゃない？めっちゃ燃えおるやつ。もう。まあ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 、落ち着け落ち着け。暴言化しました。ものすごく腹が立ちます。仲直りしてくださいまし。私は悪くないので絶対謝りません。絶対謝りません。謝れよ。今はどうしようもなそうです。もう一回押してしまった。ものすごく腹が立ちます。まあ今はどうにもできんのよね、好きにすればえ、これはあれなんやろ、おかゆとかおにぎりとかはこの辺を与えたところでなんやろ。一応おかゆをどうぞ。いただきます。消し済みになるかもしれんけどでもこれで一回ね、宇宙にまで飛んでいくような気持ちになるはずなんやけど、そこからまたダメなんすよね。うまーい。うまーい。戻っといで。超大好物だったようです。怖い怖い怖い。めちゃくちゃ笑顔で震えながら燃えて怒ってるんだが、恐ろしいよ。ご機嫌なはずなのに。ダメージジーンズどうぞ。もうなんか感情がわけわからん感じになっとるよねいつもありがとうございます。怖いって。お礼言いながらもう燃えてるんだよね。お宝金貨をもらいました、ありがとう。怖い、早く治ってくれ。燃えてんなぁ。赤花さんも燃えてると。とりあえず、どうしようもないけど、とりあえず一回入ってみよう。怒ってるな、震えてんなぁ。話は聞いたよ。原因が何かは知らんけども。仲直りして。お互いに私は悪くないやもんね。今はどうしようもなさそうです。そっとしておきましょう。まあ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 。甘いものでも食べて落ち着きなよ。かき氷。これで頭冷やして。キーンってなるかもしれんけど。しかもあんまり美味しくなかった。マジで？あ、かき氷嫌いな人？かき氷嫌いな人って聞いたことないけど燃えてる。で、今回は一組大変な感じのところがあって、あとは桃太郎くんめちゃくちゃ呼んでるから入りますあゆなのそっくりさんと遊びたいです。はい、遊びましょう遊びましょう。トントン相撲、フィギュアを使って相撲しましょう。相手のフィギュアを倒すか土俵の外に出すと勝ちです。はい、スタート。はっきょい。はっきょい。残った。残った、残った、残った、残った。いけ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 。あ、やばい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 。よし。ちょっと一瞬押し出されるかなと思ったけど。危険危険。おめでとうございます。ありがとう。一つだけあげます。どれか選んでください。じゃあ一番大きいのをもらいます。
お宝バスケットボールをもらいました。ありがとう。どれもなんか微妙な感じやったけど。そっちの世界の僕も元気にしてますよね。君はこ、そっちの世界で生まれたからこっちの世界にはいないんじゃないかな。おそらく。はい、きつねうどんどうぞ。いただきます。こっちの世界で言う桃太郎って言ったらもうあの桃太郎やもんね。桃から生まれた。まあまあ美味しかった。お、よかったよかった。カップラーメン、きつねうどん。あれだな、麺類しか渡してねえな。まあ美味しいよね。もう最近お昼ご飯にはね、焼きそばを食べることが多いんやけど。うわ、また一緒にいるよ。そういうことになるんだから、とりあえずお互い部屋で頭冷やせって。おっと、サチさんもめっちゃ呼んでた今。遊んでください。遊びましょう、遊びましょう。超アップクイズ。一部分が超アップで表示されたアイテムは何なのか、3つの選択肢から当てましょう。全問正解できるかな？はい、スタート。第1問。第1問。これは何でしょう？ドリュフ。答えは、ドリュフでした。イエーイ。超アップクイズ、第2問。第2問。ででん。これは何でしょう？コルクの蓋か？答えは、色的にはコルクの蓋か、いや、イカリングか。イヤリングって言った。超アップクイズ、最終問題。最終問題。これは何でしょう？納豆、生春巻き、ドーナツ？あれ、穴の部分じゃない？答えは、多分。あ、全然違った。納豆、マジかー。めっちゃ穴に見えたー。残念でしたね。なんかさ、前、引っ越し前に住んどった家の近くにね、最近、ミスドができたんよ。めっちゃいいなと思って。なんか引っ越しした後で、前の家の周りが、なんか前から便利やったんやけど、なんかさらに充実しとるっていうね。あとからトイレットペーパーをもらいました。ありがとう。この前、飛行機が飛んでるのも見ました。こっちの方はね、あれだよね。あの、ドラッグストアやたら、本当にめちゃくちゃあるんやけど、10軒以上あるんじゃないかな。ただスーパーがないっていうね、ほぼ。はい、サザエのつぼ焼きどうぞ。ま、若干遠出したらあるんやけど。まあ、言うて。自転車で移動したらあれか。ま、10分15分ぐらいの距離には2、3軒はスーパーあるんかな。え、じゃあ近いんか、結構。近いんかな。前がめちゃくちゃ近かったけんさ。なんか、歩きで10分ぐらいの範囲に、スーパーとかね、あったけん。ちょっと不便に感じるんかな。フィッキング入ります。超久しぶりです。お久しぶり。そんなお久しぶりだったっけ？新しい服が欲しいです。うんうん。え、でもなんか、いや、その服は結構前にあげたんか？ちょっと前にその服に触れたよね、私。あれは？部屋には入ってなかったのかな？はい、カーデサルエルパンツ。それとも、一回リセットされたけん、なんかちょっとおかしくなった？時間の感覚みたいなの。結構気に入ったようです。よかったよかった。お礼にこれもあげます。なんでしょう。実用品毛染めスプレーをもらいました。ありがとう。人生、楽しまないと損ですよね。うんうん。楽しんで生きてこう。いなり寿司。どうぞ。いただきます。はいはい。どうすか？結構美味しかった。よかったよかった。せっかくだから遊びませんか？遊びましょう、遊びましょう。キャッチ。ミーが落とすアイテムをキャッチできればあなたのもの。床に落としたら失敗です。え、めちゃめちゃ久しぶりじゃない？キャッチ。え、キャッチしたいな。行きますよ。さあ来い。あ、でも大きさ的にキャッチしやすおい。いや、わかるやろ。さあ、来い来い。失敗。待って、ちょっと早かった。もう一回もう一回。もう一回だけですよ。うん。行きますよ、失敗。いやー、ちょっと早かった。くそー。なんてことだ。残念でしたね。また遊んでください。ぜひぜひ。お宝ティッシュをもらいました。ありがとう。
さあ、それじゃあ、ちょっと一旦、ね、募金ができるかどうか。できねえな。あ、全くできねえな。なんかめちゃくちゃ休んでるんだけど。誰だい君。コモカちゃんって書いとった？か？なんか誰か噴水広場におるみたいなのをさっきマンションで表示されとったよね。よし、それじゃあミニニュースを見てこう。この辺は大丈夫やろ。11時になりました。ミニニュースを伝えします。お願いします。恐ろしい事件です。アイロンでペラペラに洗濯物の上で昼寝もしていたカート氏が誤ってアイロンがけされてしまいました。洗濯物の上で寝るなよ。カート氏はペラペラになってしまいましたが、お湯もかけて3分待ったところ元に戻った。ミーって無敵なんやね。お亡くなりになることはないんかな。あんまり興味ない。妖精みたいな感じ。またまた、そんなわけないでしょ。サイズ的にもちっちゃいし。はい。冷静。コモカがお伝えしました。コモカちゃんここや。え、でもさっきのもコモカちゃんじゃない？違う？あ、昼市開催中。誰にでもよく似合うレースアニベスト。レースアニベストワンピー。いいやん、いいやん。いらっしゃい。はい、買います。一時期ああいう感じの格好しとった頃があったような気がする。いつぐらいやろ、中学生ぐらいかな。てか私、服の系統マジでね、バラバラやけんね。まあ、めっちゃなんか、女の子みたいな感じの格好もするし、可愛い系の格好もするし、ボーイッシュな格好もするし、なんかいろいろやね。波が激しい。お呼び出しします。ガイタンくん。あゆなのそっくりさんでしたっけ？そうですよ。忘れないで。この方は合わないと思っているのですが、私とほのかのことを。今回再会してから初じゃないこれ。ほのかちゃん。どこだろうか。え、めちゃくちゃした？合わないかも。まあ、じゃあ合わないんだろうね。合わないんだろうね。そうなんですね。いや、なんか絶対にね、絶対こう一緒に過ごさんといかんとかじゃない限り、合わんと思った人間にはそんなに近づかなくていいと思うんだ。ゴーグル付きニット帽。はい、どうぞ。いや、特にね、あれやん。学生のうちとかはね、しょうがないかもしれんけど、いつもありがとうございます。社会に出たりとかしたらね、全く関わりたくないよね。職場の人とかやったら、あれかもしれんけど。でも必要最低限の話しかする必要はないと思う。お宝銀貨をもらいました。ありがとう。この間、テレビで見たホラー映画が、未だに怖いです。でもあれはね、なんか、お客さんおらん時とかにめっちゃ話しよる店員さん同士とかおるけど、ああいうのはなんか別に私、イラッとするというよりは、仲いいんやなーって思うんやけど、いただきます。逆になんかずーっとね、黙々と無言で作業しよる人らってなんか仲悪いんかなって思ってしまう。まあ確かにお客さんが並んどる時とかそういう時にも話しよる人らはいかんと思うけど、なんかたまにおるよね、おばちゃんたち。なんかこっちのレジしながら、なんか隣のレジの、なんかスタッフさんと話しよるみたいな。なんで雑談続けよるって思うんやけど。あれびっくりするんやけど。はい、お呼び出し。赤花さん。赤花さんのこのお呼び出しはあれよね。さっきの、あの、怒りの炎のやつやろ？じゃあいいよ。いいよ、いいよ、それは。そっとしておくね、私。遊びたい人が今日はワンサカ出てくるな。お、なんか、友達マーク増えたよ。ヨミさん、入ります。もう忘れられたのかと思ってました。そんなことないよ。ヨミさんは久々やっけ。ノアと赤花。おー、仲裁を買って出てくれた。喧嘩をしたままです。うんうん、仲直りさせてあげてよ。私に任せてください。はい、お願いします。二人を取り持ってください。大変そうだ。てか、前に出るタイミングが全然合ってないけんさ、物投げた後で、まあまあまあって抑えよる感じなんかな。投げる前に抑えてあげて。
おー、仲直りできた。よかったよかった。でも唐突にこんな笑顔になられても怖いけどね。絶対嘘やろうとしか。イエーイ、仲直りさせることができました。さすが赤羽さんの親友なんやね。なるほどなるほど。でもちゃんとあれか、中立の立場に立ってくれたんかな。じゃないとね、赤鼻さん側んだけ立たれたら絶対腹立つもんね。ノアくんからしたら。実用品、風邪薬をもらいました。ありがとう。そっちの世界の私も元気にしてますよね。どうなのかしら。確かにね、ユミさんはこの世界で生まれた子ではないけど。はい、サザエのつぼ焼きどうぞ。まあ、元気にしてるんじゃないでしょうか。まあまあ美味しかった。よかったよかった。ほい、ということで、まあ、今回はちょっと募金ができんかったけど、まあ、次回は大丈夫やろ、きっと。ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。え、なんか今回さ、え、あ、なんか子供関係のなんかなかったっけ。成長、生まれる、なんかあったよね。それも何、時間経過の関係でまだ進んでないの。よく、ちょっと把握できてないけど、次回はなんかあるかな。